ンチャンネルをご覧いただきまして誠にありがとうございます。本日ご紹介させていただくお車はこちらのお車、メルセデスベンツ E250 アバンギャルドスポーツでございます。よろしくお願いいたします。それではまず最初に外装のご紹介をさせていただきます。こちらでございますが、まずホイールのところに、若干のガリ傷の方がございます。こちらの方でございます。あと、外装の方の、こちらボディの方につきましては特に大きな傷といったものはございません。あと、後輪の方、特にこちらの方見えるところでは、ガリ傷等はない状態でございます。はい、後ろの方に回ってまいりまして、こちらの方でございますが、後部バンパーのところに見える傷の方がこちら一箇所ございます。こちらの車は電動での後部テールゲートオープンの機能がついております。実際に足をバンパーの下に入れることによりまして開閉ができる装備となっております。それでは実際にやってみましょう。足の入れ方によって、反応の方がこちらセンサーの方が、感知いたします。最初にゆっくり入れた時には、感知しなかったと思うんですが、ある程度勢いよく足を下に入れていただくことによりましてセンサーの方が反応いたします。よろしいでしょうか。はい、それでは右側側面の方、ボディの方、ご確認させていただきます。こちら目に見てよく見ないとわからない細かい傷なんですが、一箇所こちらの方、線の方が薄く入っております。はい、それでは続きまして内装の方のご説明をさせていただきます。まずフロントのこちら、パネルでございます。現在メルセデスベンツはこちらの大きな液晶ディスプレイを特徴とした液晶パネルのディスプレイを採用しております。 12.3 インチございます。それではこちらのメーターの方でございますが、デザインの方を変えることができます。実際にやってみます。今こちらに表示されているのが標準の、メーターパネルの表示になっておりますが、こちらを例えばですねスポーツモード、こちら黄色い、数字の方の表示にしたり、あとですねこちら真ん中にスピードメーターの方を表示させてよりスポーティーに表示させているといったことが可能でございます。あとこちらの右側の回転系の表示のところにつきましては個別にナビゲーションの表示に変えられたり、あとですね燃費等の表示の方をこちらさせることもできます。あと個別に燃費系の方の実際の走行状況を確認させて知っていただくことも可能でございます。はい、それではこちらのお車の内装のところでございますが、ただいま画面をご覧いただいてお気づきいただいたかと思いますが、内装がこちら間接照明が、こちら装備されております。メルセデスの方ではアンビエントライトというふうに名前の方がついております。こちら、ディスプレイの方に表示させていただいておりますが、色がなんと64色も、細かくお選びいただくことがございます。アンビエントライトは主にこちらダッシュボードの下の部分、運転席から助手席にかけて幅広くこちら照明の方が入っております。はい、こちらの64色のお色でございますが、白い色から始まりまして紫色から赤い色への変化、こちらの方色が少しずつ変わっていただくのが見ていただけると思います。あと色が今度は青色に変わってまいります。その後緑色に変化、こちら番号の方が、どんどんこちら変わっていっているのがこちら一緒に確認残していただきながら、調整の方が可能となっています。あと黄色い色、あとオレンジといった形でですね、お客様のいわゆる気分によって、色の方が幅広く、こちら調整できるような仕様になっております。続きましてこちらのディスプレイがナビゲーションの方の表示になっております。こちら幅の広いワイドなディスプレイとなっておりまして、非常に見た目も明るく、こちら認識が非常にしやすいパネルになっております。こちらもですね、縮尺の方がこちらの下の方にありますダイヤルの方を回していただくことによりまして、
幅広くこちらの方表示したり、あとはまた詳細の画面を表示したりということが可能でございます。こちら幅広く広域の方をどんどん進めていただきますと、なんとこちらキロ数が100キロ、200キロ、最後は地球まで表示できるような形の仕様になっております。続いて後部座席の方をご紹介させていただきます。私がだいたい座高が90センチぐらいあるんですけれども、私が後部座席付き、ただいま座った状態ですけれども、だいたい頭上が天井まで拳で約 1.5 個ぐらい、あと私が前方の今シート合わせたシートポジションに対しまして、前の膝のところが、前の座席のところまで約2個半ほど、拳の方が空いている状態でございます。あとこのお車は後部座席もグラスエリア、ガラスエリアが非常に大きく取られてますので、後部座席に座った場合でもですね、非常に、明るく、広く視界の方が見える設計というふうになっております。それでは最後にエンジンルームの方のご紹介をさせていただきます。こちらのお車は直列4気筒のターボエンジンを搭載、馬力の方が211馬力、トルクの方が350ニュートンを発生しております。横からこちらのエンジンの搭載位置の方を確認させていただきたいと思います。前輪の車軸に対しまして、エンジンがちょうど中間、やや後ろの方に、搭載されておりますので、こちらのお車、実際に運転をされた時にはですね、車の重さを感じず非常に軽快にハンドリングの方ができるような形になっております。はい、いかがでしたでございますでしょうか。こちらのお車は E250、普段のメルセデスベンツ E200 よりも、馬力のあるエンジンを搭載しておりますので、普段の、こちら運転も非常に滑らかな運転の方が体感できるお車となっております。こちらのお車気になられたお客様はぜひカレゴリンク所沢までお問い合わせの方をくださいませ。はい、本日はご視聴大変ありがとうございました。ビジョナチャンネルのチャンネル登録並びに高評価をよろしくお願い申し上げます。本日はご視聴大変ありがとうございました。それではまたビジョナチャンネルでお会いしましょう。本日は私担当元木下がお送りさせていただきました。自動車求人センター、自動車業界特化型求人サイト、あなたは現状に満足していますか？現状より年収や待遇面を良くしたい、自分のアピールポイントがわからない、どんな企業が自分に合っているのかわからない、在職中でなかなか時間が取れない、未経験だがチャレンジしてみたい、今までの経験を生かしキャリアアップしたい、ぜひ自動車求人センターをお試しください。理想の職場探しお手伝いします。自動車求人センター、自動車求人センターで検索。